実際今回エンジンの始動、パワーユニット、今接続したパワーユニットで行いますが、今中村さんがいらっしゃるその台の上に乗ってます、当時はそのイナーシャというもので、回して、エンジンを始動させたということです。さんに拍手をお願いします。どうもありがとうございました。